第4回目となる世界ウイグル会議の代表大会は日本で開催されることになった。中国政府によるたびたびの妨害にもかかわらず、民主主義、法治主義の国として日本はほぼ全ての代表に対してビザを発行してくださった。本大会で我々は日本と東トルキスタンの各国から現在までに至るつながりを確認し、また日本の支援者の熱心な支援を目の当たりにすることができた。これまで中国政府が行ってきた我々に対する圧政に対し、日本の多くの人々が共感し、解決に向かって活動してくださることを実感することができた。このように中国政府が隠そうとして懸命になっている我々の民族に対する言語、文化、宗教、歴史を拒もうとする民族浄化政策は、いずれその実態が白火の音にかさせる国際的な大きなテロとなって解決に向けての強い圧力で中国政府がウイグル人をはじめすべての民族に対して行ったあってのすべての罪を受けるまで、ウイグル人の尊厳を取り戻す日が来るまで我々は訴え続けていこう。我々はその日が来ることを信じている。我々は絶対に諦めない。2012年5月17日、世界ウイグル会議、日本ウイグル協会。ございます。はい、どうぞ。